それではよろしくお願いいたします。お願いします。まずは悲願の初段合格おめでとうございます。ありがとうございます。実際袴をつけてお稽古をされるようになったわけですが、はい、どのような違いがありますか？はい、最初はなかなか慣れませんで、動きづらい面もありましたが、だんだん慣れてまいりました。どんなご心境ですか今は？そうですね、この初段のこう初段審査につきましてもね、もう本当に皆様にお世話になりまして、道場の先生はもちろんのこと、有段者の方が本当に手取り足取り教えてくださったり、いろいろこう稽古の時にお付き合いしてくださいましてね、本当に皆様のおかげだというふうに思っております。特にコロナの中で練習が十分できなかったり、はい、あるいはマスクをしての稽古ばかりの中で、はい、でもこう商談審査を東京でやっていただきまして、で本当に助かりました。でもありがたいことに商談審査の 本番が一番こうリラックスできましてね。ああそうですか。こうもう伸び伸びと大きく動けたかなというふうに、もう開き直りですかね。もう飾ってもしょうがない、もうこう、師範の立派な先生が見ていらっしゃるので、もう小手先は通じないと、もう伸び伸びと思い切りやろうと思いまして、それも良かったかなと思っております。実際本格的に稽古を始められて8年ぐらいでしたでしょうか？そうですね、いやそんなにかかった立ってると思ってなかったんですが、でも考えてみますとそれくらい立ってますね。一番最初に稽古始めてから考えますとそれくらい経っております。お仕事が、まあ、イオンの社長を務めになりながら、はい、まあ、時間をひねり出すのがすごく大変だったのではないかと思うんです。はい、どんなふうにして工夫されたんですか？そうですね、まあ、大学の、ね、学生さんであれば毎日稽古できるでしょうが、私も大体週に1回ぐらいしかできないので、はい、それも週1回必ず行けるとは限らない、限らないので、そうですよね。まあ、年月はかかったのですけれども、まあ、できるだけ、日曜日にはお稽古に行かせていただくようにしておりましてですね、まあ、仕事の時はいけないんですが、仕事が入った時以外は、あるいは東京にいない時以外はもう必ずお稽古に行かせていただくということでやってまいりました。でも本当にもう道場の方皆さんとてもいい方で、はい、毎回こうなんとなくこう行くのが大変だな嫌だなと思っている時ほど行くと後になって元気になってこうすっきりと爽やかな気持ちで帰ってこれるということが毎回ありました。今度は少し話題が変わりまして、はい、会社を率いる、まあ、リーダーのお立場として、はい、このコロナ、新型コロナウイルスの期間は、はい、まあ、非常にまあご苦労されていると思うんです。はい、で特にイオンですと、もともと対面の事業でいらっしゃったじゃないですか。そうなんですね。今どんなふうにして乗り越えておられるんでしょう？緊急事態宣言が出ましてからですね、まあ、しばらくお休みもしてたりしてたのですけれども、Zoom を使ったオンラインに切り替えまして、こう全国的にタブレットを準備いたしましてね、今まで教室に来ていただいたのをこうご自宅からオンラインでレッスンを提供いたしました。ただこうで2、3ヶ月はオンラインでやっていたのですけれども、6月の中旬からまた教室に戻したのです。でこう教室に戻す前に実は受講生の皆様にオンラインで継続されたいですか、それとも教室に戻ってこられますかという、 こうアンケートをしたんですね。はい、私の個人的な予想ではおそらく半々だろうと、はい、教室に戻ってこられたい方もいらっしゃるだろうし、いやいやもうこういう時代だからやはりオンラインで安全に受けたいという方も多いと、多分半分半分ぐらいかなと思っていたのですが、はい、こう非常に驚いたのですが、9割以上の方が教室に戻ってこられたいと。9割ですか？それは驚きでしてね。はい、もちろんオンラインレッスンを受講され方々に関しても今我々アンケートレッスンが東平会長が生徒さんにいらっしゃった頃は、はい、それまだなかったんですが、今こう DX でデジタルあるいはアプリのこう予習復習といろいろありまして、はい、こうレッスンが終わりますと受講生の方のスマホにアンケートがすぐ飛んでいくんです。あで大変満足あやや不満というですね、都度フィードバックなんですね。もうその都度来まして、コメントを書かれる方はコメントを書いてくださってですね、はい、まあ、そもそもそれを導入するときも我々こう期待と同時に非常にドキドキしてまして、どんな結果になるだろうと思ってたんですが、ありがたいことにほとんどの方が大変満足、うん、あるいは満足で、
ただまあ我々が知りたかったのはむしろ不満の方で、どういうところをこう指摘される、それを直すことが重要ですので、その満足度においては教室に通っていらっしゃる時もオンラインでやった時もほとんどもう皆さん同じだけの満足度があるんです、うん、でにもかかわらず9割の方が教室に戻ってこられたいという結果が出ましたので、うん、おそらくまあ私どもに通ってくださっている受講生の皆様はそういうこう教室で先生とフェイストゥフェイス、あるいは仲間と一緒にワイワイやりながら習うということに魅力を感じていらっしゃる方が来てくださるんだなということをこう改めて実感いたしました。なんかあの察しますにですね、やっぱり気の交流なんではないでしょうかね。その語学の学習であると同時になんか気が通うは、そうです、それはでも稽古も共通しておりまして、やはりあの私どもも対面の稽古を緊急事態宣言の後に、まあ徐々にこう安全に気をつけながら戻したわけですが、まあかなり多くの会員の皆さんがやっぱり道場の稽古にお戻りになられたので、求めていらっしゃること、ひょっとするとそうですね、一緒かも。私も何度もオンラインに受けさせていただいて、それはそれでとても楽しくて、はい、その稽古があったらすぐ他のことに書かれるのでよかったんですけど、やっぱり道場でこうやるのがいいですね。そうですよね、はい、で、もちろん英会話の場合オンラインの良さもあるんです、はい、マスクをしなくても良いので先生の口元が見えるとか、レッスンだとそうですよね、こうしてますから、どうしてもこう受講生の皆様にも教師もマスクをしてレッスンをやらざるを得ないので、はい、ただオンラインの場合はこうマスクなしでできるので、オンラインの良さというのもあるというふうに思ってましたね。おそらくこれからオンラインか教室かではなくて、教室を中心でやりながらも、でもこう歩行はオンラインで実施する、振り替えはオンラインに来ていただくとか、あるいは特別コースはオンラインで受講いただくとか、この両方のハイブリッドだなというふうに思ってるんですね。目的によって活用していくということですね。はい、少し英語の学習、はい、実はこれはもう2013年ですけれども、はい、当時もお尋ねをしたんですが、やはり未だに私がすごく強烈な体験として残っているのが音読なんです ね、 ですね。それと三宅さんがおっしゃったお言葉で、はい、英会話学校に通ったから英語ができるわけじゃないんですよというもうあれには本当衝撃を覚えましたけれども、やはり、まあ、スポーツをこう身につける、何か身につけるのと一緒で、スポーツと一緒でですね、やっぱりこう訓練鍛錬が必要と、やはり音読が重要ということは今も変わらないわけ、ね、そうですね。会長だからあれを申し上げたという、こうそこまではっきりと英会話に通うだけではダメですよとビシッと申し上げてもその意図をしっかり捉えてくださる方なので申し上げたのですが、本当に週1回あるいは2回だけのレッスンでは不十分で、レッスン外でどれだけ英語に触れるか、お稽古するかということがとても大事だと思ってるんですね。で、日本人の英語学習、皆さん中学校、高等学校、今小学校5年生あるいは3年生からやってるのですけども、どうしても我々教科として今3年生からは教科ではないのですけども、私どもあるいは今大人の方はほとんど教科として英語に出会っているので、やっぱり英語をお勉強、読んで訳してこう意味を捉える、辞書を引く、それが英語のお勉強だというふうに捉えがちで、英会話学校に来られても読んで訳して分かればそれで終わり、うん、というふうになりがちなんです、はい、だけど話す、使うという観点から見れば、分かるというところはまだ、分かったというところはその半分でしかなくて、分かったものを使えるようにするのはもう練習しかないわけでございまして、やはりこう日本人学習者をこう非常に残念な点は、なかなか皆さん声に出して練習されない、はい、声に出さない英語の学習は私はもうほとんどもう無意味だと思ってまして、畳の上で泳ぐ練習をしているようなもので、やっぱりこう声に出さないとダメだと思ってるんですが、皆さん黙って黙々とお勉強されるケースが多いので、なんかこうリスニングだけしているとできるような錯覚がありますね。私もイオンでお世話になるまでは、リスニングはかなりの時間してたんです、はい、まあ、でもあんまりこう話せるようにはならなくて、はい、ところが中学校英語ぐらいの英文を、まあ、毎日音読をして、はい、まあ、その代わりこれちゃんと1時間やりましょう。すごいですね。でそれはもう本当に素晴らしい。発音の部分はイオンでネイティブの先生にチェックしていただいてって、はい、でそれで9ヶ月10ヶ月ぐらいで劇的に変わりまして、はい、私も覚えたトイックね、もう
言っていいのかどうか。300ぐらい上がりましたもんね。そうですね、300点以上ドーンと上がられて、本当にもうやっぱりもう日々練習されるかどうか。もう一つやっぱり東平会長の場合は受験勉強もしっかりやっていらっしゃって、英語の基礎力が終わりになった、基礎力が終わりになった上に練習をされたという、やはりこう基礎の学習とトレーニング両方重要だと思ってまして。なるほど。日本の英語をめぐる議論というのは割とですね、英語をこうめぐる議論はこう迷走しまして、お勉強が大事だ、いやいやそうじゃなくてコミュニケーション、コミュニケーティブのものが大事だという、こう極端から極端によくぶれるんですが、そうじゃなくて英語をマスターしようと思えば単語力、文法力という基礎をしっかりやるという、これはもう絶対大事でございまして、でもそれだけではダメで練習をする、その実技トレーニングという面では英語のこう練習もこう楽器の練習とかもうスポーツと全く同じだと思ってまして、そういった面では英語は筋トレだというふうに言ってるんですけれども、だから先生の場合は、会長の場合はやはり基礎がしっかり終わりになる、その上に日々1時間音読練習をされたというところが大きいと思います。で、あと前申し上げたのはやはりこれ、なぜ声に出す練習がいいかというと、喋る練習にはもちろんなるのですが、こう自分が声に出せる音は自分の耳が聞き取れるという、そこが理屈なんです。原則ですよね。そうなんですね。正しく発音できるものは正しく聞き取れる。そうなんですね。ですから聞き取りをしているだけではそうはならないわけですよね。聞き取りをずっとするというのがいいことだと思うんですが、やはりこう声に出す練習をした方がはるかにこう早くリスニング力が身につくというところがあると。なのでまあ我々今もこう音読、声に出して、まあ、できれば音源と一緒に声を出す、声に出す、はい、オーバーラッピングというふうに呼び方があるんですが、はい、音源を聞きながら一緒にこう声に出すという練習、非常に良い練習だと思ってますね。呼吸や間が自然に身につきそうですよね。一緒にこう、そうですね、イオンでお世話になってた時にですね、はい、指導してくださった女性の方、はい、とても気の出てる先生、はい、あ、そうでしたけれども、そうです、テキストを普通に読むと、軽く叱られるんです、なるほど、で本当にそのシチュエーションになったと思って言いなさいと。なるほど。例えば、はい、今道に迷ってますと、申し訳ないですが駅の場所を教えてもらえませんかという時に、はい、普通に言ってると、はい、困ってないでしょって言われるんですよね。本当にその状況を想定してやると。でもそれはやはり私生きた英語とそうだなと思いました。ただこう音読するにしてもこう文字をなぞるだけでは意味がなくて、やっぱりそこに心が入るというか、ちゃんとそういう状況を想定してやるのが大事だなってことを教えていただきました。もう本当に重要な点だと思ってまして、これ我々日本人学習者が気をつけないといけないのは、ともすれば練習のための練習になる。あ、こう使うことを実践を前提としたアウトプットを前提としたトレーニングになっているかどうか、でトレーニングのためのトレーニングになると、やはりこれはなかなか実際に使えないので、まさに今のこう道に迷っているんだけど本当にその状況にな、その気持ちになって使う練習をするというのは、これはとても大事だというふうに思いますね。その点で私は最高の訓練の場がやはり海外での講習でして、もう英語で講習するのも当然で、あとは質疑応答も全部英語、はい、で場合によってはビジネスミーティングまで英語ですので、はい、もう全身の神経がこう研ぎ澄まされている感じ、はい、でそれでも初めの頃はだいぶ苦労したのは、どうにも相手がこう発する英語を理解しようとしてたんですが、はい、でも本当はそうではなくて相手を理解するための英語ですよね。ですからその方がどんなふうな気を発しているのかって見るようになってから、変な話ですけど英語がよく聞き取れるように。それも深いお話ですね。ですから一時なんかこう質疑応答の時にですね、その方が質問する前に答えてしまったことがあって、はい、なるほど。でなんで自分の質問が分かったんだって言われてですその場合はもう英語を超越してるのかもしれませんけど、気が相手の気が出てるのが分かると、その気でも察することができる。音だけ聞くんじゃなくて、相手をしっかりこう全身を受け止めていると、そういったことが分かるということですね。ですから語学はなんかそんなことをこうイオンで教えていただいてたような感じがします。やっぱりその人をやっぱり理解するための英語なんだなと。そうですね。その点でもマスクつけてるとちょっとやりづらいところありますよね。今はもう本当に仕方がないのですけれどもね、マスクをつけてやらざるを得ない、それでもね本当に今
マスクをつけてでもレッスンに通ってくださる方が何万人もいらっしゃって、これ本当に私も奇跡だと思ってます。本当にありがたいと思ってます。そうですよね。